お前バカか。母さんに気づかれたらどうすんだよ。お兄こそバカでしょ、バカお兄。どうにもならね焦んないでよ。妹相手にバッキバキに追っ立てて、とんだ変態兄貴。 What the? How are you two making that noise?